やりました！完成です！ついにできましたね！ねえみんな、完成したやつ早速つけてみない？そうですね。では、うわ、このシュシュとっても可愛いです。動くたびにチャームがキラキラして、シュシュもふわふわ揺れています。さつなさんのシュシュは私が縫ったのですが、ほつれなどありませんか？はい、問題ありません。とっても素敵です。ありがとうございます、しおりこさん。このシュシュ、皆さんともお揃いですし、なんだか特別なアイテムを装備したみたいでワクワクしちゃいますね。めっちゃいい感じ。アイさん、ライブでもつけようかな。いいですね、私もつけたいです。そういえばしおりこちゃん、せつなちゃん、なんでシュシュにしようって言ってくれたの？それは、さつなさんがつながりを感じられるようなものとおっしゃっていたので、シュシュだったら学校でも髪や手首、バッグに皆さんつけてくれるかなと思ったんです。それに、いつでも身につけられるものだったら、皆さんとずっとつながっているような気がして嬉しいなと思いまして。しおりこさん、そのように考えて提案してくださったんですね。しおき、アイさん嬉しい。なでなでしちゃう。おお。じゃあ私もなでなでしちゃおう。なでなで。お、ほのかさんまで。確かにしおりこちゃんの言う通りだね。マルもバッグにつけて、いつもみんなを感じるずら。私もそうします。アイさんは手首につけようかな。チャームやビーズでキラキラしてて、すっごくかわいいし。私はどうしようかな。カバンにもつけたいけど、髪にもつけたいし。じゃあ気分で日替わりとかはどう？皆さんに渡すのが楽しみですね、しおりこさん。はい、喜んでもらえると嬉しいです。